はい、どうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、診断で登場したゴブリンライダーをね、使っていこうと思っておりまして、このテーマはどういうテーマかと言いますと、エクシス召喚をサポートするようなテーマになっていまして、レベル3のモンスターが非常に多くて、で、まあ、ランク3のエクシスととても相性がいいというテーマになっていますね。で、まあ、ガボンガドのとかの効果から見ていきますか。エクシーズレベル3、要はランク3エクシーズでございまして、召喚エクシーズ召喚に成功した場合に、デッキからゴブリンモンスター1体を手札に加えると、でフィールドのエクシーズが取り除かれたら、フィールドの他の表側表示モンスターをパクって素材にできますよという効果で、エンドフェーズにデッキからゴブリンを1体下に敷きできますよという効果になっています。で、ビッグエッドガボンガで持ってくれるゴブリンモンスターっていうのが、まあ、結構いっぱいいるんですけども、まあ、このダグとか、クラッタとかブーンとかミアンダとか、この辺のモンスターたちが何をするかっていうと、フィールドのエクシーズ素材を一つ使って、まあ、あの相手のターンだったり自分のターンだったり墓地とか手札とかから特殊召喚できるよっていうあの効果になってまして、まあ、ダグだったら、手札に存在していればフィールドの素材を取り除いてこれから特殊召喚できるよと。これね、フィールドのエクシーズ素材でいいので、相手がエクシーズテーマであればあるほど強いです。相手がエクシーズテーマであれば相手の素材を取り除いてあの特殊召喚できたりするんで、まあ、よく言われているのはエクスピュアリーノワールとかね、この辺のモンスターのピュアリーをぶち取って、そうするとこのカード相手のターンで効果発動できなくなるんでね。なんでこういうことができるようになってるから、エクシーズテーマの特定のメタになれるかなというのと、あと相手がエクシーズテーマだったら展開がすごい伸びるよみたいな感じですね。で、クラッタが墓地から蘇生持ってたりとか、ハブーンはいつでも手札墓地から出てこれたりしてめっちゃ強いし、ミアンダは墓地に存在していれば出てこれるよみたいな感じなので、まあ、どっからまたはいつ出てくるかっていうのは共通効果ではないんですけど、まあ、いろんなとこから出てこれるよっていうことですね。で、こいつらの特徴としては、まずね、素材がないと展開ができません、基本的に。まあ、一応ダグは1枚からエクシーズできるんですけど、魔法トラップカード持ってくれるんで、この第三条っていうカード持ってきて、まあ、エクシーズってできるんですけど、基本的にはまあ、1枚からエクシーズできるのはこいつダグぐらいで、あとは全部ね、なんかね、その組み合わせようになっちゃうんですよね。ランク3が盤面にいるとめっちゃ強いんですよ。だから自分のフィールドの素材でもいいんで、なんでまずはランク3をするっていうのがこのカード、このデッキの初動になってきていて、で、じゃあどういう風にランク3をするかっていうと、例えば、まあ、やっぱベイグマックスですよね。ベイグマックスから、タケトン防具を持ってきてランク3するとか、あと、開発原生機デスガイド、こいつね、ミアンダっていうのが悪魔族なんで、これめっちゃこいつが一番強い初動なんですけど、デスガイド召喚してミアンド特殊してからランク3行くっていう、これですね。とか、まあ、あとは普通にセアミンとかですね。セアミンとフォクシーチューンで、マダムスパイダーとか、出してくるみたいな、こういうね動き、これでランク3を縦に行って、で、まあ転化していくという感じですね。で、他にもなんかサイコトラッカーとか、あと緊急テレポートみたいなカードも入ってますんで、この辺でまあ貫通札兼、展開札として使っていくみたいな感じですね。で、妨害の方法は、まあ、ちょっとこれ対戦動画見ていただいた方が分かりやすいんですけど、結構すごくて、通ると妨害がなんかね、何でも無効みたいな妨害は構えづらいんだけど、このガボンガの素材にする効果とか、あとこの地獄セミオローカストキングの効果を無効にする効果、モンスター効果をとか、あと、ゴシップシャドウの、モンスター効果を書き換える効果とか、あと、ダークナイトランサーのなんかパクる効果とか、マスカレリトルナイトみたいなのもできて、なんかね、妨害数で言うと展開通ればなんですが、めちゃくちゃ妨害ができます。まあ、5、6妨害ぐらいは構えられるかなっていう感じなんで、まあ、展開通ればなんですけど、テンパイ竜にも勝てるかなという感じですね。はい、テンパイ竜に勝ってるシーンとかもつけてあるんで、動画によかったら最後までご覧ください。やっていきましょう。デュエルスタンバイ。ゴブリンライダーってなんかデザインいいよね。なんか今回さ、診断の影に書かれてたの誰も触ってないと思うんだけど多分ね、テンパイ竜とインフェルノイドが、まあ、結構話題になってるから、誰も触ってないと思うんだけど、個人的にはね、一番好きなテーマですね、今回の診断では。あ、無限法要、なるほど。無限法要はさすがにミアンダが出せないとちょっと困っちゃうんですけど、いや、これでチーって言われたらやばいな。まあでも一応ちょっと最大展開目指します。動画なんで、はい。で、マスターズの指名者の効果によって無限法要は何も、もう一枚はなさそうだな。無限法要で重ね打ちできるようなカードは、ちょっとだけチェーンが映るからね、オフにしなければ。普通だったら、で、ミアンダ特集で、なんかあるな。無限法要2枚目とかだったら多分これで無効に合ってるから大丈夫なんだけど、おそらく。で、ガボンガ特集
でガボンが効果発動。何これ、あほうららか、なるほど、うらら、あうぜえな、うららはまあまあうぜえ。なんかもう一枚あるな、なんかもう一枚ありそうじゃね、なんか今もう一瞬なんかチェーン移ったぞ。まあ第三条発動しますか、とりあえずなんかあるね。でバックオンクラッタ持ってくるしかないか、バックオンクラッタ持ってきて、でエクシーストライト除いて発動します。ミアンダストライト除いて、今持ってきたやつを出せますよ。でクラッタ特殊召喚で効果発動、自分の墓地からゴブリンモンスター1体を特殊召喚できますよ。これゴブリン突撃部隊とか特殊召喚できますかね、これね。うーわやばすぎ、マジでうざすぎる。これテンパイルとかじゃないこれ、DD クローとかゴリゴリに入ってる、これテンパイルじゃねこれこれテンパイルだこれなるほどですね。まあサイコトラッカーいるんで特殊もしますか。サイコトラッカー特殊からのレベル3のモンスターが2体でオーバーレイするしかないか。まあ一番展開伸びる方法はミッシングエッグセーバーかな。でミッシングエッグセーバーインボーカー出しに行って、でインボーカーの効果発動する。で自分の敵から地属性10戦時速レベル4、戦時速でもいいけど戦時速 レベル4を出してこれる。でこれは効果発動しない。一旦上に重ねてワイルドボライカする。はい、でここでこうでしょ。でワイルドボライカしてんで自分の、ゴブリンライダー第3条の効果を発動して、素材1個取り除かないと。ライカはちなみに自分の墓地に、ね、12子がいないと特殊ができないんで、12子子を、墓地に送る方法、必要があって、手札には加えちゃダメだな。加えない。これ除外からいけないもんね。除外からいけない。除外からいけたらマジ神だったんだけどな。ミアンダ回収できるから。ミアンダ除外したと痛すぎる。で、十二獅子ライカー効果発動して、ワイルドボーを切って、バイパー特集。よ。で、ライカ1体で、フォートレス。でフォートレス効果発動して、フルアーマードエクシーズを持ってきて OK で、マスカレーナ立てる。ほいで何でしたっけ、ダークナイトランサー立てる。これでまあ大体妨害十分じゃねえかな。これで一応相手のターンになるとクラッタが墓地から蘇ってきて、一応ランク3が立てるようには立てれるようにはなるんで、でビッグヘッドガボンガさんの効果発動して、これはダグの方がいいかな。ダグでダグはちなみに特殊化すると、ゴブリンライダーのマジックトラップカードを1枚手札に加えるよっていう効果を持ってるんで、まあ、これで後続も確保できるという感じですね。いやこれ誘発3枚くらってこの盤面作ってるのすごくない？うわ最悪、やばいやつ来たやばいやつ来たけど、ロイヤル確保自慢されてマジでもうこのターン効果けませんよって言われる。いやでもこれはまだ大丈夫じゃない。食らった効果発動、ウサギがあるんで効果使ってきたらウサギぶっ放せばいいから。でウサギになんか向こう系とか打たれるようだったらリトルナイトさ、でダグ、はい、ぶっ込みのタクを特殊化して、さらにで食らったこれは魔法トラップカードアップグレードで食らったの効果発動して、ぶっ込みのタクを特殊召喚するでしょ。ほいでタクの効果発動して、サーチ入れて、でさらにフルアーマードエクシーズの効果を発動して、レベル3のモンスターが2体でオーバーレイをしていくと。さあこれによりどれが一番いいかな。まあ地獄ゼミ王かなんかかな、多分これローカストキングの方が強そう、テンパイルには。でローカストでぶっ込みのタクの効果によってゴブリンライダー第3条を1枚手札に加えていく。オッケーで一応あれですね、リトルナイトも、まあ、ちょっとモンスター数が若干どっかを使わないといけないですけど、まあワンチャンありますよという感じですね。
でこれ効果使ってくるでしょう。よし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 、かえませー、おら雪うさぎ爆発バーン、よけよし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 、オッケーオッケーオッケー、あいつを通したら世界が終わると言われてるからな。あれは絶対に意地でも通してはならない。全部妨害がなくなるから。パイドラオッケー、パイドラ召喚オッケー。これはまあ止めちゃった方がいいかな。で地獄ゼミをローカストキングさんの効果を発動する。でオーバーリミットを1個使って、まあこっちでいいな。でさらにこれモンスター消した方がいいか。フルアーマードエクシーズの効果発動して装備してパクってしまった方がいいかな。パクって、あ、これあれだ、特攻のタクのあれか、特攻のタクじゃねえや、ガボンガの効果発動できるからその後でもよかったな。ちょっとミスりましたね。まあいいや、ミッション X セイバーインボーカーをこうして、まあでもこっからなんかやばいこと起きること多分ないと思うんだけど、リトルナイトもいるしね。こっからまだ俺リトルナイト残してるから変身、つまりあの一手をリトルナイトで潰せばもう問題はない。ちょっとお前のモンスター爆破しようもらうぞ。あざす。よし、これでチュンドラがいても出てこない。まああとは貫通できるのはあの速攻魔法ぐらいだ。まあ速攻魔法で出てきたモンスターパクるけどな。メインフェーズ終了前 OK、 エンドフェーズガーボンが発動。いやこれあれだったね、でもワンチャンだったか、速攻魔法でさ、なんだっけ、あれ持ってこられてさ、あの元禄で元禄特殊から動かれたらワンチャンあった、負けたか対象と取ったらなんかリキルドされっから危なかったかもしんないな。でもボチリストなんか見た、それでもまあ多分はい。でガボンガの素材切ってマッシブーン特殊で、これ誘発3枚撃たれてこの盤面形成できるのまあまあ強いけどね。ちょっと妨害の吐き方が下手くそだった気がするけど。でゴブリンライダー第3条の効果発動するでしょ。でこれで素材を1個どこにいるんだ、まあこいつかで切って、で回収しますよ。特攻ぶっ込みのタク、なんかぶっ込みのタクっていう漫画があるらしいです。僕読んだことないんですけど、なんか視聴者の方から教えてもらって、なんかそのぶっ込みのタクっていう漫画があって、そっから特攻のタクは絶対来てるって言ってましたね。はい。でぶっ込みのタクの効果発動して、さらにマジックトラップカードをサーチして、これ総合だといくつだ、1500。まあもう死んでるか。バトルフェーズゼミ王は守備でいいか。でこれでバトル、いや強いよでしょやってること。三妨害撃たれただけどこれだから、三妨害撃たれてこの妨害できてるんだったらもう九大点以外の何もでもないから。ああ、みんなもゴブリンライダー始めないか。ライディングデュエルアクセラレーション、はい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 、なるほどですね。うらら市場で止まっていただけませんかピュアリーリリー、うわーピュアリー、いやピュアリーお得意様じゃない、ゴブリンライダーの出た、ワンチャンお得意様来たぞ、お得意様来たんじゃねえか。春うらら発動、ピュアリーリリーを、の効果どっちにしてもな、結局ね、なんかあのなんかマイフレンドとか、あ意味なかったあんまり、マイフレンドとか結局どうせうらら打たないといけないから、ピュアリーリリーに打つようにしてあのした方がいいっていう説は結構あって、まあ、結局はかなだったから意味がないという話ですねこれね。はい、世界が終わるかもしれません。ただこれマッシブーン君はフリーチェーンなんで、一応メインフェイル中だったらだから素材取り除けるんでワンチャンあるんですけど、ピュアリーマイフレンド、はい発動いいでしょう。ピュアリーマイフレンドの効果を発動して、でさらにハッピーなるほどですね、全然ハッピーじゃねえんだよなこれ。あーなるほど、ゴーストリック入ってるタイプか。ゴーストリックショットだねコストで。ピュアリーオッケーです、はいはいはい、オッケーです。2体でオーバーレイ、ゴーストリックデュラハン、あーちゃんとゴーストリック入ってるやつか。やべえな、これ未来利用出るわ、未来利用、これちょっとやべえ、未来利用マッシブいけなくね未来利用これマッシブいけなくね。ちなみになるほどね、来ちゃった
やばいやつ来ちゃった。こいつやばいな。こいつやばいな。素材3個あるから取り除けねえ。全部。3個は多すぎるだろ。3個は無理かもしれん。素材が。さすがにマッシブーンさんでも荷が重いかもしれない、知りません。ちなみに1個取り除いて特殊化するっていう効果なんですけど、ゴブリンたちは。だから、エクシス内3個あるみたいなモンスターは苦手ですね。はい。まあ、素材を3個使わないといけないとか、そういうやつだったら、意外と得意かもしれないけど。俺、展開どこまで伸びるんだろう。ここでエクスペアリンノワールとか言われたら俺死ぬんだけど、マジで。ピュアリーが、上に乗る、プリティメモリーね。了解。で、プリティメモリーが、上に重なって、エピュアリービューティーになる。何がビューティーだよ。全然ビューティーじゃねえわ。このモンスター。これも、だから、ピュアリー取り除けばいいのか。メインフェーズ終了前、マッシブーンの効果。これちなみに、ターン1じゃなくて、名称指定の。だから一応、未来竜王に止められてももう一回打てるんですよ。マッシブーン君。一応ね。はい。無効にされればね。で、エピュアリービューティーの効果発動して、で、これでエピュアリービューティーが実質無力化された感じだな。つまり、いいぞ。来た。あとは未来竜王をなんとか超えればいいだけだな。つまり。メインフェーズ続行してるな、これ。なんだ、これ何が起きる？あ、これあれか。エピュアリービューティーなんかパックるよみたいな効果は使えるのか。今、付与できてるから。マジック、あ、そういうことか。ああ、マッシブン、マッシブンやられたわ。ちょっと待って。マッシブン返して、俺の。俺のマッシブン返して。最悪。くっそ、俺のマッシブン取られた。もういいか。マッシブンは取られたが、あ、ダグ、来た。ぶっ込みのタク来た。ぶっ込みのタクあっち。ぶっ込みのタクあっちいいぞ。で、ぶっ込みのタクを特殊召喚しに行くしかねえか。ぶっ込みのタクの効果発動。フィールドのエキシスタイルを届いて特殊召喚。無効にするのはしろ。で、一回マッシブーン返してもらうか。一回マッシブーン返してもらって、で、はい。特攻のぶっ込みのタクの効果発動。未来竜王を使うか。未来竜王を使うかい、先生。どうしますか、先生。うわ、これメモリーなの？やべえ、ミスった。お前はメモリーなのか。やばい、ミスった。やべえ、これエクスピアリーノワールじゃないんだ。エクスピアリーノワールでさ、ピュアリーなかったら相手のターン発動できないじゃん。だけど、エピュアリービューティーはこれ、プリティメモリーを素材としてると発動できるんだ、これ。やべえ、ミスった。やべえ。ちなみに、ガチミスった。ごめん。クソほどミスった。これ、なんとかなる、これ。やばい、これ、なんとかなります？セアミ特殊紹介したいんですけど、なんかあります？マジでやばい。ちょっと待って、これクソミスった。最悪。こいつプリティメモリーか。こっちはエクスピアリーノワールがさ、ピュアリーだと思う。あの、ピュアリー素材に届いたらなんか効果発動できないから。うわ、それパクられた。あ、でもまあワンチャンはあれか、召喚券使ってないからまだワンチャンあるか。いや、うぜえ。ガチでそれはうざすぎる。うざすぎるっていうか、まあ俺が知識がないだけなんだけどね。普通にプリティメモリーなのね。勉強になったわ。プリティメモリーなんですね。プリティメモリーをだから取り除いたら、エピュアリービューティーは超えられたわ、余裕で。ごめん、本当にすいませんでした。で、一旦そうですね、まあ、とりあえず特攻のタクを、素材にしてもこうするしかないので、でこれでガボンガ出しにします。まあでも言うてね、こう効果通っていけばどんどん展開できるんで、まあ全然いけますよ。効果発動、あ、無限保養。了解。なるほどね。まあ、じゃあ、ほな、ゼウスするか。いや、これ全部でも妨害吐き切ったよね、相手。全部妨害吐き切ったので、まあ、バトルフェーズ入るしかなくて、はい、バトル行きますと。で、相手のっていうか、まあ、俺のセアミンをぶん殴ってダメージも稼ぎつつ、未来竜王と、エピュアリビューティーは、なんか破壊とかの方法では、まあ、そもそも処理できないし、未来竜王は。未来の処理できねえし、で、エピアリービューティーぶっ殺したら、なんか、マイフレンドがぶち切れて、なんか3枚ぐらい回収してくるから、まあ、それ意味わかんないから、まあ、流すという話ですね。うおー、ネガロギアアーゼウス爆弾効果発動。ネガロギアアーゼウスの効果により、オーバーユニットを2つ使い、相手にフィールドのカードを全て墓地に送らせてもらうぞ。うおっ、ふんブロッドラーよし。
オーケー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 。で相手のデッキトップはデンジャラスガブで完全に封殺した。来たわセットエンド。いやまあでしかもあれいますしね、マッシブーンとかいますし、マッシブーンいるし割と展開はできそうではある。メインフェーズ終了前 OK、マッシブーン特殊感効果、あでもこれアーゼンス効果使えなくなるけど、でもデンジャラスガブあるから大丈夫で、こうして特殊しといて、マッシブーンはフリチだから強いよねこれね。手札墓地から特殊召喚できる、これめっちゃ強いよね。はい、レベル3をなんか引けばいいだけ、レベル3を何か引けばいいだけ。あーもう神ゲーですね、神です、神としか言いようがありません。で召喚効果で、デスガイドの効果発動してミヤンダを特殊し、でレベル3のモンスターに対してオーバーレイエクスズ召喚。よくも俺のガボンガを許さん許せん。ガボンが特殊召喚効果増。さあゴブリンを持ってくることができるぜ。タクでいいか。そしてタクの効果を発動。タクの効果によって自分のオーバーリミットを一つ除き、ミアンダと除いて特殊召喚で、タクの効果を発動。1、2、3、4、これが4回目か。一応ニビルケアして、第3条ニビルケアバトルフェーズ、はい、さよなら。おっしゃオッケー、あぶねー、エピアリービューティーの効果全然勘違いしてた。あぶねー、勉強になったけど、まあそれでも勝てるから、え、ピュアリーメタにはなってるよな。うわエクシーズテーマであれ、相手エクシーズテーマであれ。マジでさ、エクシステーマだったときさ、すごい手数出るんだよ。相手のフィールドの素材を取り除いて特殊ができるから。で、相手がエクシステーマだったら結構、可能性感じるんだけど、ゴブリンライダー5テレでもね。エクシステーマじゃなかったときは、マジで手数出ないから、ちょっとそこがね、本当にあれですね。エクシーズ環境だった場合、ゴブリンライダーはマジで強いと思う。うん。ちなみにこういう炎王みたいなデッキは本当に意味がない。エクシーズメスター、エクシーズモンスターほぼ出ないから、まあ、一応出るけど、出てきたとき、ガルドニクス出てきて終わってるから、もうすでにゲームが。なんで、まあ、平田が言うとあんまり相性よくありません。リリース何は。なんか、ヘイズビースト、ペルトン出てきたぞ。やばい、ヘイズビーストペレット出てきたぞ。やばい、おなんだおなんだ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 、わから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 当たりませんでしたので、特殊召喚はできませんと。スピンクス懐かしいな。昔ね、遊戯王デュエルリンクスってスマホゲームがあったんですけど、スマホゲームあったんですが、今でもあるんですけど、スマホゲームがベアトリチ、スマホゲーではヘイズが一時期関係あったことがありまして、嘘でちょっと思うかもしれないんですけど、ヘイズビーストがマジで強かった時があるんですよ本当に。はい、結構ねフリモンヘイズビーストっていうね、まあ、そういう、まあ、デッキがめちゃくちゃ強かった、時代がありました。はい、今はどうか知りません。で、知恵のトガ姫特殊召喚、はい、効果いいでしょう。エボルカイザーラギアじゃねえんだな。これトランザクションロールバック落としてきて、これ何すんの？なんかあれか、知らない方がなんかぶち込んでくるのか。ちなみに知らない方で負けだぞ俺。知らない方にぶち込まれても負けだぞ。ベアトリーチの素材を取り除くしかねえ。急に。そんなこと許してくれんのか。AO 真珠切り。てか、AO なのにエクシーズなんか出ないって言ってたけど、なんかエクシーズ出たわ。謎に。俺の知らねえ AO だ、これ。俺の知らねえ AO 来た。全くわからない。セアミン、弱っ。召喚権かぶりすぎだろ。ベアトリーチ、はい。ベアトリーチの効果発動。ちょっとマジで知らない方だけマジでやめて。知らないの買ったりだけマジでやめてください。ギブアンドテイク。はマジでわかんないけど、何してんのこれ。ギブアンドテイクはちなみに、自分の持ちのモンスターを相手の盤面に送りつけるみたいなモンスターなんですけど、効果なんですけど、誰だよ、ヘイズビースト、あ、ヒドラか。ヒドラはね、この素材が増えるやつね。なんか、ベアトルチをもう一回使うとかそういうこと？は？どういうこと？
相手のこのカードがこの対象的で、このカードを重さのその世界で自分は炎属性モンスターしか特殊ができない。はお前この炎テンパイリーだったらどうすんだよ。炎属性モンスターしか特殊ができない、お前これテンパイリーだったらどうすんだよお前。っていうか今テンパイリー環境だぞ、何こいつ何こいつ、これでなんかロックできるとか思ってんのこれ。いや、テンパイリュー環境だけど、何この人、まあ、ちなみにテンパイリューじゃないから何も引かないんですけどねおい、なんか俺にだけ刺さるメタカード来た、俺にだけ刺さるメタカード来たって、俺にだけ刺さるメタカード来たんだけど、ちょ待って、これどういうこと、意味わかんないんだけど、殴ったらキリンにこれが爆破されるから、これガルドニックス出てくるんや、もう最悪なんだけど、何これ、炎属性環境じゃないですっけ今って、っていうかずっと相手 AO でも意味ないぞこれ、マジでわからん、これユベルだけぶっ殺したみたいな話だから、これユベルに親子を育てるもしかしてこれどういう、これどういうこと、マジでこのヒュドラの採用理由だけ本当にわからないから教えて。